それではお時間になりましたので、シードル勉強会を始めさせていただきます。本日司会を務めさせていただきます、シードルコアメンバーの海野です。よろしくお願いいたします。今日は記念すべき第10回の勉強会というところで、ゲストもスペシャルな方をお招きしております。本日は、株式会社シタデル AI の小林さんをゲストにお招きいたしまして、24時間信頼できる AI をあなたにという題しまして、ご講演をいただく予定となっております。本日のアジェンダです。最初、5分ほど、ディープラーニング協会の事務局長の岡田さんからご挨拶をいただいて、その後、ご講演をいただくというスケジュールになっておりますので、皆さん楽しみにしててください。では早速ですが、岡田さん、ご挨拶の方お願いいたします。はい、岡田です。ご無沙汰しているかもしれません。よろしくお願いいたします。ディープライン協会の、事務局やってます、岡田龍太郎です。よろしくお願いします。ご挨拶ってもですね、いつもこの時間、勉強会の前に、こんなことやってますよ、ディープライン協会と。こんなことを情報としてどうですかというところをインプットさせていただいてるんですけれども、めくっていただいてですね。はい。皆さん、ご存知でしょうか？ AI for Everyone。ニュース届いてますでしょうか？5月の6日から始まりました無料の講座ですね。で、こちらの方が、今、約6時間ぐらいの講座なんですけども、受講いただける状況に整いました。完全に無料です。で、当然、修了証とかでお金かかるのあるんですけど、それはコーセラ側の話でですね、とにかく無料で見ていただくことができるパッケージになっています。で、これ、皆さん、これ聞いていただいているのは、ディープラーニング協会がですね、エコひいきをしようという合格者の皆さんです。皆さんの活躍こそが、ディープラーニングの社会実装であるというふうに僕ら思ってますんで、どんどん活躍していただきたいんです。なんですけども、ずっと課題になっているのは、勉強して G 取られた、E を取られたという方たちがですね、活躍できる環境が会社の中にないといけないわけですよね。で、そのためにですね、全員 G 取れって、やっぱこれなかなか難しいっていうところの中で言うと、この AI for Everyone、これを見ていただければですね、周りの方たちがかなり、ここに、G だったり E だったり、取られてる皆さんと同じレベルでの会話、目線、どこで見ればいいか、その基礎的なリテラシーがわかるようになっています。なんで、ぜひですね、周りの方にお勧めいただいて、見てからやりましょうというような形にできたらいいなと、これ本当全員にということでの AI for Everyone です。これ英語ではですね、アンドリュー先生が、65万人視聴されているビデオがございまして、で、ここに松尾先生含めてですね、ディープラーニング協会で、この前と後ろに DX の中でどう使っていくかというところを突っ込まさせていただいて、パッケージになっております。なんで、ぜひですね、皆さんがというよりも、皆さんも本当にサクッと見れますんで、見ていただきたいんですけれども、周りの方にですね、ぜひ進めていただいて、全体、会社全体のカルチャー変えるというぐらいのつもりになればいいなというふうに思ってやっております。はい。で、続いてですね、並べてみますと G と E というところに並べると、 AI for Everyone はですね、すべてのビジネスパーソン向けの無料エントリー講座という位置づけでやっていこうと思ってやっています。で、現状、もう始まってまだ1ヶ月経ってないぐらいのところなんですけれども、9000人近くが、受講いただいております。なんで、もう日本の丸ごとですね、ビジネス人のリテラシーを変えちゃおうというぐらいのつもりで、取り組んでますんで、そういうふうな位置づけとしてご理解いただけたらなというふうに思います。AI for Everyone やったからってシードルに入るということはありませんので、やっぱ G と E 取っていただかないとシードルには入れないということになります。はい、送ってください。で、今度のですね、これ、皆さん、もう合格された方たちは、前のテキスト本だったと思うんですけども、この本、販売になりました、第2版ですね。で、こちらが、今度の7月の G 検定からシラバス改定ということになりました。で、もう合格されている皆さんにですね、何が変わったかというのをちょっとサマリーでおしつ、あの共有させていただこうと思っております。ページを送ってください。はい、こちらの部分なんですけど、赤字のところがですね、追加になったところですね、強化学習とか、いうあたりと、それから、やっぱり社会実装に向けてですね、AI プロジェクトの進め方みたいなこととか、データの集め方とか、で、あと法律部分のところも、かなりキーワードを細かく落とし込んできております。で、このあたりも、GDLA のページの方でですね、シラバスのキーワードみたいなのを出してるんで、もしご関心あれば、このあたりのキャッチアップしていただけると、次のシラバスですけれども、今までもう勉強いただいたところに、この部分をちょっとプラスしていただいてですね、
見ていただけたらというキーワードを入れさせていただいております。はい。ということで、これですね。これ、ページの方に上がってますんで、見ていただけたらと思います。はい。で、送っていただくと、皆さん、このコンパスからエントリー多分いただいてるんだと思うんですけれども、シドルのスラックもですね、皆さん入っていただいてると思うんですけども、もうあれ、今1万8000人超えまして、もうなんか書くとですね、すぐ前のが消えちゃうんですよね。で、今無料であれやってるので、有料にするととんでもない金額になっちゃうので、なのでですね、やっぱりだんだんとこのウェブの方に、移っていこうということで、シドルはシドルで、スラックはスラックで使いながらなんですが、こちら、シドルのサイトが立ち上がっております。で、これシドルの有志の皆さんによって作っていただいているところです。なんで、この勉強会聞いていただいている皆さんもですね、まあ、ちょっと僕も手伝うよというようなこといらっしゃったら、ぜひこのウェブサイトどんどん盛り上げていただけたらなというふうに思いますので、改めてよろしくお願いします。こんなサイトあったのっていうとこかもしれないので、ちょっと覗いていただけたらなというふうに思います。はい。送っていただいて。はい。これ盛りだくさんなんですよ。来週6月8日、Google I.O. の技術報告会があります。で、6月の、まあ、次の週ですね。に NVIDIA の AI Days ということで、これ GTC、この間やりました、の技術報告会も、のコンテンツも含んでます。で、あと、松尾先生だったりの声も入ってたりとかするので、注目の、2日間になります。で、24日にはですね、シードル LT 甲子園の、予選会ということで、やらさせていただきます。これ夜ですね。それから、7月に入りますと CVPR の技術報告会、こちらもやらさせていただこうというふうに思っています。本当にですね、シドルの皆さんにはエコひいきということで、このあたりをすべて、勉強させていただいてですね、学びを続けていただけたらというところでご用意させていただいてますので、ご参加、振るっていただけたらなというふうに思います。はい、送ってください。はい、そしてですね、ご予定ぜひ開けといてください。8月の7日土曜日、10時から、合格者の会2021ということで、年に一度の合格者の会、になります。シドルデイっていうイベントもやってるんですけども、これはシドル有志の皆さんというのが主体的な動きなんですけど、これは JDLA の方から、プレゼントさせていただくイベントになります。合格者の皆様に向けた松尾先生のシドル向け講演というものがございます。で、こちらをぜひ、見ていただいてですね。で、あと JDLA のアップデートもあるんですが、シドルの活動に関してもここで報告いろいろさせていただきます。それで、参助会員ですね、ディープラーニング協会支えていただいている皆様からは、シドル向けエコひいきっていうのをですね、ちょっとプレゼンテーションしてもらおうというふうに思ってますんで、今準備してますんで、このあたりも追って、またお知らせできたらなと思います。はい。で、最後が、こちらのページかな。はい。初めて今日の、勉強会参加の皆さんもいらっしゃるかと思うんですけど、シドルシールがですね、これ無料なんですけど、郵送代だけくださいということでの320円になってます。こちらの JDLA ショップの方で、販売しておりますといいますか、送料を、チャージさせていただければお送りさせていただいております。それから、リアルなイベントで、僕はいつもこのシール束で持ってますんで、街で見かけたらですね、声かけてください。すぐ渡しますんで、はい。シドルですって言っていただいたら、はい、喜んでお渡ししますんで、よろしくお願いいたします。はい、ということで、ちょっと情報てんこ盛りになっちゃっておったんですけれども、うんのさんにお戻しさせていただきます。小林さん、お待たせしてすいません。はい、岡田さん、ありがとうございました。それでは続いて小林さんから、24時間信頼できる AI をというところ題しましてご講演いただこうと思います。小林さん、スライドのご準備の方をお願いいたします。はい、ご準備いただいている間に簡単に質疑応答等の、ご案内を私の方からさせていただきます。今回の講演について、講演終了後に質疑の方、15分程度ご用意しています。質問したい内容につきましては、シードルスラックの勉強会チャンネルの方にご投稿ください。ご投稿いただければ、モデレーターの小林さんが、質疑の応答の時に、取り上げていただきます。今回の講演なんですけれども、小林さんの、ご講演によってですね、ご講演いただきながら適宜私ども司会の運のと、モデレーターの声の小林さんの方で少し質問、まあ、ちょっとインタラクションなんかを、やらさせていただくことになりました。後半の質疑応答で皆さんの声の方を拾っていきたいと思いますが、ちょっと皆さんが質問しそうなことを我々が先に出て聞いたりすることもあるかと思いますので、ご了承ください。はい、それでは、小林さんご準備の方いかがでしょうか。はい、これ画面見えてますでしょうか。はい、大丈夫です。大丈夫ですか。はい、はい、じゃあ始めさせていただいて。はい、よろしくお願いいたします。はい、
皆様こんばんは、シタデル AI の小林と申します。それではですね、説明を開始させていただければと思います。まず最初に、こちらの画面をご覧いただいて、 AI は賞味期限がある生鮮食料品ですというフレーズを出させていただいたんですけれども、お前何言ってんのかというふうに思われるかもしれないんですが、AI はですね、外部環境の影響を非常に受けやすいということをちょっと強調して申し上げたいというのが趣旨です。具体的には、例えば、需給予測用のですね、AI を開発されたとしても、特に今のような環境だとですね、周りの、状況が変わってしまうんで、なかなか AI がきちんとした予測が出しにくいとか、あるいは自動運転車両であっても、晴れていればですね、きちんと動くけれども、夜とか夜中とか嵐とかですね、そういったところではうまく動作しないケースがあるとか、そういったその外部環境だけではなくて、例えば内部の作業環境上ですね、データパイプラインが破損してしまって、AI が見たことがないデータが飛んできてしまうとか、さらに例えば工場の中でですね、最近結構不良検査とかやってると思うんですけども、そういった環境でもカメラが調子が悪いとか明るさが変わってしまうとかですね、そういった理由で必ずしも学習時と同じような環境にあるとは言い難いというのが実情です。今申し上げた通り、AI を開発されて学習されるときっていうのはですね、非常に理想的な環境の中でやられていると思うんですけども、いざ実世界に出た場合っていうのはですね、データにノイズだらけというような状況ですし、ノイズの問題もありますけれども、時々刻々とですね、データ自体が、外部の社会自体がですね、どんどん移り変わってしまうということがありますので、それに伴って、AI の精度も劣化してしまうとか、あるいは再学習をそうしたデータをもとに再学習してしまった場合は AI のですね、ロジック自体が劣化してしまうとか、そういったことが十分起こり得ます。あるいは学習時にですね、例えば少し偏ったいわゆる偏見のあるようなですね、データを思いがけず学習させてしまったようなケースがあったとするとですね、今時なんで特に説明責任とかコンプライアンスとか問題に発展するリスクもあります。さらに日本ではまだあまり発生してないと思うんですけれども、海外だとですね、例えば AI 版のオレオレ詐欺みたいなですね、そういったものも発生していて、AI の脆弱性を狙ったアタックというのも、出始めています。で最後のところでですね、我々のシステムについても少しご紹介させていただきますが、我々の会社シタデル AI ではですね、こういった AI を外部から、運用中の AI をですね、外部から自動モニタリングして、その品質を監視して、何らかの異常があった場合にはそれを検知して、ブロックして、さらになぜそうしたことが発生しているかというのをこう人間が分かる形でですね、可視化するというようなシステムを提供しています。こちらに今日ですね、ご参加されていらっしゃるようなエンジニアの方とか、あるいはビジネスに関わっている方の運用効率をですね、改善して、より時間もコストも削減する形でですね、AI の品質を保証できる、そういうようなシステムを目指しています。これからですね、ご説明させていただく内容なんですけれども、まず前半の方は少し一般的な AI 固有の課題とか、リスクとか、あるいはそれに対して世界でどんな動きが出ているかという話、2つ目としてはそうしたリスクをですね、現場の皆さんがですね、どう感じられていて、どういう課題が実際にあるのかというところについて、我々はいろいろお客様と話をさせていただく中で伺っている声について少し具体的に挙げさせていただきます。で後半は少しですね、技術的な方にシフトして、AI 運用時の品質保守がなぜ重要であるかといったことについて、最後に、そうしたその AI の品質をですね、担保するにはどうしたらいいかといったあたりについて、お話をさせていただければと思います。ちょっと長いんですけれども、最後までお付き合いをいただければと思います。よろしくお願いします。最初にですね、ちょっと我々のチームの紹介をさせていただければと思います。私自身はついこの間まで三菱商事におりまして、
皆さんお使いいただいていると非常に嬉しいんですけども、タヌキのマークとですねポンタっていう共通ポイントがあるんですが、そういったところの社長とか、あるいは直前はですね、AI からおそらく最も遠いであろうお肉屋さんのですね、アメリカにあるお肉屋さんがあるんですけども、そこの CEO とかをやらせていただいて、日本に戻ってきたというところです。で、相棒のですね、ケニーの方はですね、バリバリの AI エンジニアで、直前までシリコンバレーの Google で、Google ブレインのプロダクトマネージャーをしていました。ちょっと彼に入ってですね、自己紹介をしてもらいますので、少々お待ちください。Good evening, everyone.、Please let me introduce myself in English. So, my name is Kenny, and I'm the CTO and co-founder of Citadel AI. And my background is in computer science and specifically machine learning software. So, previously, I did research in reinforcement learning,、but most recently,I was working at Google Brain as a product manager in California. And Google Brain is Google's R&D division for machine learning and AI. And specifically, my team built Google's machine learning infrastructure. So we built the systems that the rest of Google uses. So if you've heard of things like TensorFlow or Google Cloud's AutoML, these are all tools that my team developed and released publicly.And last year in 2020, I moved to Tokyo, and I'm currently doing research at Todai about machine learning reliability and turning that research into this company. So thank you all for coming tonight, and I will be available to answer technical questions later. はい、戻らせていただきます。私の方はですね、技術の方はもう過去完了形なんですけれども、ケニーの方は現在進行形でバリバリのエンジニアです。それで、あと私どもの会社なんですけども、会社自体はまだできて設立して半年程度の、できたてほやほやではないんですけれども、できた新しい会社で、その前後で、今時の大学生は非常に恵まれてるなと思うんですけれども、いろいろなベンチャーのインキュベーション組織があってですね、そこのプログラムで我々も支援をいただいているという状況です。それではこれから本題に入らせていただきます。AI 固有の新たな課題やリスクとそれに対する世界の動きについてです。まず最初にですね、 AI 固有のリスクとは何でしょうかというふうに尋ねられたらですね、皆様どのようにお答えをされるでしょうか。この答えの前にですね、まずじゃあ今までのソフトウェアがどうなっているかというところなんですけども、従来のソフトウェアの場合は当たり前ですが、ビジネスロジックを人間が考えて、ここにございますようなフローチャート化して、それをコーディング化していくということなんで、当然人間からすると中身が分かっているホワイトボックスですね。で、検査もいろいろバグを見つけるのは大変かもしれないんですけども、可能ですね。で、ファイアウォールが何らかのセキュリティリスクからこういったシステムを守ってくれますねと。で、さらにこういったフローチャート自体が、例えば明日の朝起きたらですね、急に変わってたっていう、そういうようなことは絶対ありえないというのが従来のソフトウェアになります。で、これに対して、AI のソフトウェアの場合にはどういうデータを学習させるかとか、どういう形式でその学習を積んでいくかとか、そういったそのアーキテクチャの部分は、人間が設計してコーディング化するものの、先ほどのこのフローチャートに相当するところというのは、自動学習してですね、こういったパラメーターに落とし込まれるという形になりますので、出来上がったパラメーターを眺めてもですね、別にフローチャートが書いてあるわけでもないので、なかなか人間に分かりにくいと、よく言われるそのブラックボックス化の問題が生じてしまう。で、動作確認といってもですね、ビジネスロジックでバシッと書かれているものではないので、なかなか一律な答えが出ずに、検証も困難ですねと。で、さらにこれから申し上げる通り、外部の環境の影響を非常に受けやすいと。何らかの形でこのパラメータがちょっと歪んでしまうとか、微妙なデータを送り込まれて誤認識してしまうとか、そういったことが起こり得ると。ですから AI っていうのは非常にこの今までのロジックでは書ききれなかったような繊細なですね、識別ができるというのが最大の利点である反面、逆に繊細がゆえにですね、ある意味傷つきやすいと。いうところが最大の特徴ということになると考えています。
でこういったその今後ですね、そうは言うものの AI っていうのが社会実装されるというのはまあ間違いなくて、これからいろいろなビジネスの重要な機関のシステムであるとか、いろいろな社会インフラにですね、取り入れられていくと思うんですけども、そういう中でですね、この繊細というのが必ずしも良くはないというところもあって、いろいろな例えばアメリカの政府に近い研究機関であるとか、日本でもやはりその政府に近いような研究機関、あるいは欧州の委員会といったところで、こういったことにどう対処していくのかという検討が始まっています。で日本でも、少し前になりますけれども、日銀さんが中心になって、各金融機関さんと一緒にですね、こういったワークショップを開かれて、先ほどから申し上げているような、いわゆるブラックボックス化に絡むですね、 AI の課題ということについてのレポートが出されています。でさらにこちらは産総研が去年ですね、取りまとめた、機械学習品質マネジメントガイドラインという中で、要は機械学習を利用するにあたってはですね、もう最初の設計段階から運用開始後を想定して、開発や運用を一体化した継続的なライフサイクルプロセスを導入することが非常に重要ですよというようなことが指摘されています。でもう一つ、こちらは AI プロダクト品質保証コンソーシアム QA4AI コンソーシアムという、産業界が集まって検討をされているコンソーシアムの中で、やはりこういったその品質保証の重要性、自動化が欠かせないであるとか、あるいはいろいろな具体例を交えながらですね、その少数しか含まれてないような特定のカテゴリー、セグメントにですね、不公正さが生じている可能性があるので注意が必要ですとか、あるいは工場などのクローズな環境でもいろいろなデータの変動要因があるから注意が必要ですねという、具体例を交えながらですね、いろいろなケースについてのガイドラインが出されています。あとおそらく皆様も新聞とかでですね、ご覧になられたことはあると思うんですけれども、先々月ですね、4月の下旬に欧州の EC委員会から、こちらにございますような信頼できる AI を構築するための包括規制案というのが発表されました。これはまだ案なんで、実際に施行されているわけではないんですけれども、一応案としては、例えば公共性の高い場所での顔認証とか、そういったリスクの高い AI の使用には事前審査が必要ですとか、そうしたものに基準に合致しない場合には罰金を課しますとかですね、かなり少し強いですね、レギュレーションを提案しているというのが、こちらの実施委員会の規制案の特徴です。これがもしその施行された場合はですね、欧州だから関係ないやという話ではなくて、かなり全世界的にですね、いろいろな影響が出てくると思います。あと民間では、これも皆さんご存知だと思うんですけども、Google であるとかいろんな会社がですね、その AI の開発とか運用に対して原則プリンシプルをですね、発表して、我々はこういう信念に基づいて、プリンシプルに基づいて開発します、運用しますというような宣言を出されています。ここから先はですね、もう少しその今までちょっと抽象的というか、一般論が多かったんで、我々が実際にいろいろなお客様と話をさせていただく中で伺っている声についてですね、現場でこういうことが起こっているんですよというのを伺っている話の例をですね、少し挙げさせていただきます。このような声を聞いたことはありませんかというところで、例えば一つ目はですね、これはある金融機関さんなんですけれども、予診審査用の AI を開発されました。ただ特に今みたいにですね、コロナでこう、融資先の経営環境がどんどん変わってしまって、要は悪くなってるんですね。そうすると今までの基準での AI を使ってですね、そのまま予診審査していいものであろうか、良くないんですけれども、いいものであろうかと。でどういう基準で判断したらいいのか、可視化もされてないし困りますというようなお話であるとか、2つ目も、これはクレジットカード会社さん、銀行さん系のクレジットカード会社さんなんですけれども、やはりその予診審査用の AI みたいなのを開発するとなると、社員のですね、優秀な社員の方に入っていただいて、学習させるということになるらしいんですけれども、
ただそうは言ってもその AI 以前の問題として、実際そのある会社に例えばローンを貸すとか、ある人にローンを貸すとか貸さないとか、この会社に予診を出すとか出さないっていうのはですね、結構まあ、きちんとしたルールはあるものの、最後の段階になるとその一人一人によってですね、行員さんとか社員の一人一人によって、実際違うケースもあるらしいんですね。そうするとその開発した AI を使って、まあ、ある意味一律的にそういった予診審査をやってしまうのが、まあ、本当にいいのか、これが〇〇銀行の予診のモデルですと言い切ってしまっていいのかということに対して不安を感じているというようなお話も伺っております。次の例は、まあ、やはり金融に近い分野の事業をされている会社さんのケースなんですけれども、この会社さんの場合にはまあ、エンドユーザー、消費者、ユーザーですね、エンドユーザーの方が自己申告されるようなモデルでやられているんですが、そうすると、まあ、若い人なんだけど非常に高収入な数字を書いて出してくるケースもあるらしいんですね。で、まあ、一件一件実際、まあ、人間が目視すればですね、まあ、これちょっとどうかなと思うのは思うらしいんですけれども、ただ、まあ、データがあまりに多いとですね、まあ、完全に見切れないということもあって、まあ、AI に判定させたりとか学習させた後でですね、気づくというケースも実際あって、ちょっと困っている。あるいは、まあ、2番目のケースはこれはまあ海外でも発生しているケースなんですけれども、同じような例えば資産レベルの人、あるいはライフスタイルの人に対して、片方は予診審査を通って片方は落ちちゃうとか、あるいはクレジットカードの予診限度額についても、片方の人は300万までいいですと、でもこっちの人は50万円というような結果が出ちゃったとかですね、まあ、そのお互い自分のことしか知らなければいいんですけど、たまたま友達だったとか家族だったりすると、なんでこういう違いがあるのっていうのが非常に問題になってしまって、結果としてそのお客さんからそういった会社が問い合わせを受けたりとか、場合によってはその、まあ、当局からですね、なんでこうなってるんですかという説明が求められたりとか、まあ、そういう事例が発生しているそうです。あるいは3番目は、これは金融に限らないんですけれども、個人を AI を使ってスコアリングして、まあ、それに対して適切なサービスを提供するというようなことをやられている会社さんが結構あると思うんですけれども、まあ、そういった中で何らかの偏りが生じているリスクはないのかということを社内でも問われたりとか、あるいは外部から問われているというようなことを伺ったりすることもあります。であとも次のページはですね、一番上の方は医療分野ですね。医療分野はちょっと非常にある意味特殊な業界になっていて、薬の場合もそうなんですけども、あるいは医療行為もそうなんですけれども、AI を使って何らかの診断をすると。でそれに対して、まあ、診療報酬をつけてもらおうとするとですね、その診療報酬の承認を得る必要があるんですが、そうすると、まあ、いろいろな試験をしてですね、どういうロジックでどういうエビデンスがあるから大丈夫なんですということを、まあ、それこそ当局にですね、提出して示す必要があります。でここのプロセスが非常に時間もお金も手間もかかるし、場合によってはなかなか特に AI の場合ですね、このロジックとかエビデンスっていうのを示しきれなくて、そこで止まってしまうというケースが、まあ、結構あるというふうに伺っています。で2点目はちょっと最初申し上げましたけども、例えば工場の中でですね、不良品の検査とか、あるいは製造プロセスがきちんと動いているかとか、そういったことを最近そのカメラでですね、確認している、まあ、AI を使ってカメラで確認しているケースが増えてきていると思うんですけども、単純な話、何らかの理由でカメラの向きがですね、ちょっと変わってしまったとか、あるいは日によって、天気によって、あるいは窓の開け方によって明るさが変わってしまったとか、あるいは何らかの傷とかですね、汚れがカメラについてぼやけてしまったとかですね、まあ、いったそういうその AI 以前の問題で画質が変わってしまって、結果として AI がうまく動作しなくなるケースが結構あるというようなお話も伺っていて、まあ、そういったデータを AI に食わせる前にですね、何らかの、まあ、こうスクリーニングですね、が自動的にできたらいいのになというようなお話を伺ったりしています。あるいは先ほどからの金融機関もそうですし、今申し上げた工場のケースもそうなんですけれども、
そういったその、まあ、不良品、不正検査とか不良品の検査というのを AI でやろうとした場合に、まあ、割と多くですね、偽陽性と陰性が発生すると。で、まあ、そういったその、まあ、パラメータをですね、まあ、スレッショールドを、まあ、敷地を少しいじることによって、いろいろ調整されているとは思うんですけれども、まあ、それによってですね、製造効率とか利益率が大きく変わってしまうということもあるので、まあ、いかにそれを精度を保つか、さらに、まあ、その学習時のみならずですね、実際運用始めてもそういう偽陽性や偽陰性になりやすいデータっていうのは、まあ、結構飛んできますので、それをいかに検知するかというのが非常に重要だというようなお話も伺っています。この次のケースはですね、少しもう少しエンジニアの技術的な観点からですね、いただいている話なんですけれども、実際に運用開始された後でもですね、何らかの改善を進めるということで、モデルのバージョンを変えたりとか、場合によっては少しアーキテクチャをいじったりとか、まあ、単純な話再学習したりとか、いろいろあると思うんですけれども、まあ、その前後でですね、同じ入力に対して違う出力が出てしまうお客様というのが、まあ、一定数どうしても出ると、まあ、これは AI なんで仕方がないところはあるとは思うんですけれども、ただそうした場合にですね、それをより早い段階で検知しておかないと、まあ、仮にその結果がお客様に直接伝わってしまうような場合があるとするとですね、非常にお客様とすると、昨日まで右って言ってたのに今日から左と言われたらですね、もうこうびっくりしてしまうということもありますし、まあ、引いてはその会社の信用にもかかってくるので、まあ、こういったことをですね、まあ、自動的に検知する仕組みがあるといいのになと、あるいはないと心配ですというようなお話を伺っています。あと最後の例は、まあ、多くのケースでですね、製造分析というのを、まあ、運用されていると思うんですけども、例えば AUC とかをですね、計算して出していると思うんですけれども、そうするとラベリングが必要になるので、実際に AI がその予測値を出してから、AUC とか、まあ、そういう数値が出てくるまでにですね、まあ、1週間とか2週間とか、場合によっては1ヶ月とかですね、時間がかかるケースが、まあ、どちらかというと多いと思うんですね。そうすると、まあ、それが上がってくる前に、もう実際のビジネス上の問題がもう起こってしまっているというケースもありますし、あるいは精度分析するときも、その全体で見ていると意外と大丈夫なんだけど、個々のセグメントに切ってみると、実は問題が発生しているというケースも、まあ、むしろそちらの方が多いと思うんですけれども、まあ、そういったその解像度を高めて、かつ、まあ、できるだけリアルタイムに、できればそういったビジネスの異常が起こる前にですね、プロアクティブに検知して防ぐ仕組みがあるといいのになというようなお話も伺っています。ここら辺がですね、実際我々がお客様と話をしていて聞こえてくる声ということになります。はい、ここから先ですね、少し技術的な話に移らせていただければと思います。じゃあ今まで申し上げたようなそのリスクというか問題が、まあ、なんで発生するのかというところについて、少しお話をさせていただければと思います。こちらの表がですね、まあ、そういった AI 固有の新たな課題、リスクを引き起こす原因として考えられるものを、リスト化したものです。まあ、これが全部というわけではないんですけども、典型的なものをリストしました。この表のうち、この左側はですね、悪意のある、まあ、いわゆる犯罪性のあるアタックというもので、まだあまり日本では発生してませんけども、まあ、海外では実際に発生しています。で今後、まあ、おそらく特に社会実装化されてくるとですね、日本でもこういったことが、まあ、ある意味そのタイミングを狙ってですね、発生してくる可能性はあるんじゃないかなと思っています。一方、右側は日常でも起こっているような原因に起因して起こるリスクということで、これは皆様がですね、実際日々 AI の開発とか運用されている中でご苦労されていることではないかなというふうに考えています。この中で特に赤字で記載した部分ですねについて少し一つずつお話をさせていただければと思います。まずその犯罪性のあるケース、アドバサリアルインプットとかアドバサリアルエクザンプルとか言われるケースなんですけれども、例えばアメリカなんかだとですね、手書きのチェックっていうのは普通に流通してるんですね。日本だとあんまり小切手使って決済するっていうのはそれほどメジャーじゃないと思うんですけども、
アメリカなんかの場合だと手書きのチェックって結構ありまして、例えば私が今朝5000ドルのチェックをもらいましたと。でそれをシティバンクに入金しようとして、スマホで読み取ってデポジットすると、そうすると、まあ、シティバンク側の AIOCR は、まあ、5000ドルだなというふうに読み取って無事5000ドル入金できるというのが左側のケースになります。一方で、まあ、私がですねちょっと悪さをして、計算されたノイズを、まあ、ちょっと上乗せしてですね読み込ませる、これ人間から見るとですねほとんど変わりがないように見えるんですけども、逆に言うと AI からするとですねすごい変わっているということになっていて、銀行の AIOCR はこれ5じゃなくてですね8というふうに、まあ、誤認識してしまう、要は5000ドルのチェックなんだけど、まあ、私はですね8000ドルこうせしめ取ることができてしまう、まあ、ラッキーというそういうような話になるんですね。でこれ実際にこういうことが起こっていて、で、まあ、ちょっとこちらではですね画像の方がこうイメージしやすいので画像で示させていただいてるんですけども、必ずしもこういった画像だけではなくて表形式データであるとかあるいはテキストデータでも同じような操作をするということが可能です。まあ、逆に言うとそれを防ぐツールがないと非常に危険だということになります。で2つ目以降は犯罪性のあるというよりは日常でも起こりうるケースについてお話しさせていただければと思います。まず最初に時々刻々にデータが変異していくデータドリフトのケースです。これは先ほどちょっとお話ししましたけれども、まあ、今みたいなコロナの環境だとですね、まあ、過去のデータがあんまり役に立たなくなってしまう、要は例えば需給予測とか、まあ、そういった目的で作った AI も、まあ、周りの環境自体がですねどんどん変わってしまうので精度が落ちてしまう。ですから適切な環境で再学習をしたりとか、あるいはそもそもの特徴量の、まあ、エンジニアリングを少し変えてみるとかですね、そういった見直しが必要と。でそれをまあ、タイムリーに行わないとですね、まあ、間違った予測値を出して例えば発注しすぎてしまうとか、あるいは発注が足りなくてですね品不足になってしまうとか、まあ、そういった物理的なビジネスの問題につながってしまうというのがこちらのケースになります。で次のケースがデータの歪みということで、これは何が歪んでるかというと学習時と運用時の歪みということです。例えばある銀行さんが今までのお客様のデータを使ってマーケティング用の AI を開発されましたと。でその銀行さんがですねこれからまあ若者世代も取りたいなということで若者世代用の住宅ローンを開発して、そういった若者向けにですね開発した AI を当てましたと。そうすると、まあ、人間からするとですね、まあ、どっちも同じだろうというような感じになると思うんですけども、まあ、AI からすると、まあ年齢も違いますし資産レベルもおそらく違うし学歴も違うし、まあ、他のパラメーターも違ったりするんで、要は見たことがないデータを読み込まされて推論を出させられているというような状況になります。で問題は人間の場合だとですねそんなの見たことないよという、まあ、文句を言ったりするわけですけども、まあ、AI は文句は言えないんで、強制的に何か、まあ、答えを出しちゃう形になって結果とすると、まあ、ランダムに通したり通さなかったりとかですね、まあ、そういう推論を出してしまうというリスクがあるというのがこちらのケースです。あるいは、まあ、例えば最近、まあ、大きな会社でですね採用にあたっての書類の一時審査を AI を使ってやりますというようなことを言われ始めている会社さんもあると思うんですけれども、そうすると過去の採用データをベースにまずそういったその採用、まあ、書類審査用の AI を開発したということになると、まあ言ってしまうと日本の場合ですね結構、まあ、そうは言っても男社会だったりするので現実的に言うと結構偏ってるわけですね。で昔はそれで良かったのかもしれないんですが、それを、まあ、例えば来年の採用の書類審査に使ったりすると、今時に言うとですねこれはちょっと偏見があるんではないのっていう話になって、コンプライアンスにつながってしまうというようなケースもこちらにあたります。でもう一つのケースはこれは非常に分かりやすいと思うんですけれども、まあ、AI の実際の開発っていうのを、まあ、一つの社内でですね完結してできている会社っていうのはおそらく非常に限られていて、
いろいろなメーカーさんが入って共同で行われているというのがむしろ通常だと思います。そうするとモデルのバージョンアップをしたりとか、特徴量を減らしたり増やしたり、あるいは特徴量の中の項目を増やしたり減らしたりというのもしょっちゅう起こると思うんですが、そういった中で人間の連携ミスであるとか、あるいはそのデータを読み込む従来型のソフトの、あのバグとかですね、あるいは回収し忘れとかですね、そういったことが発生すると、結果的に AI には、見たことがないデータが飛んできてしまう。で、結果としてエラーが起こるというのがこちらのケースになります。もう一つの例は、これはちょっと具体的にお話ししにくいんですけども、特徴量としてですね、おそらく数十とか場合によっては100を超える特徴量を読み込んで学習させて推論させるというケースも多いと思うんですが、そうするとその一次元空間一つの特徴量で見ればですね、人間が見ても目視でですね、異常っていうのは分かると思うんですね。例えば年齢が200歳とか書いてあったらですね、おかしいだろうということになると思うんですが、複数の特徴量の多次元空間上で見たときにおかしいかどうかっていうのはですね、なかなか人間が分からない。ただ AI からするとそれは異常値なんで、そういうものを食わされると変な答えを出してしまう、あるいは誤学習をしてしまうということになるので、こういったものの検知というのも非常に重要になります。で、今までご覧いただいたようなその課題を、あるいは課題を引き起こす原因というのは、そのデータの中身とか AI の挙動に依存した、今までのソフトウェアとは違ったですね、別の原因によるリスクということになります。ですから AI 固有のリスクに対しては AI 固有の対策が必要というのがここで申し上げたいところです。で、次に、より良い AI の品質を担保するにはというところで、若干申し訳ないですが、我々の会社の少し宣伝も含めてですね、解説をさせていただければと思います。で、まず先ほど同様、従来どうしてたのかなというところに戻ってお話します。従来のソフトウェアの場合には、ソフトを開発して、その後、結合テストとかいろいろなテストをして、で、運用に入って、で、運用後もどこかボトルネックが生じてないかとか、オーバーフローしてないかとか、そういった品質のモニタリングをして、さらに何かセキュリティ上の問題が発生していないかということをファイアウォールでプロテクトしてというような形で、こういったそのテストとパフォーマンス管理と異常検知というこの3点セットでですね、システムを守ってきたというのが従来のソフトウェアの管理手法というふうに理解しています。一方で AI の場合は、今最近開発ツールというのはいろいろ出ていてですね、ここの分野については皆さん注目されていると思うんですけれども、運用後何らかの異常が入力値ないしは出力値に発生していないかとか、異常が発生したする直前にですね、それをプロテクトするような仕組みがあるかということになると、ここの部分はですね、非常に手薄ないしはほとんどないという状況になっているのではないかなというふうに思います。我々が注目しているのも、こうしたその自動でモニタリングする仕組みとか、異常をプロアクティブに検知したりブロックすると、ここの部分は非常にこれから重要になってくるのかなというふうに考えています。そういったこともあって、我々としては、ここのちょうどこの赤枠の部分ですね、ここの機能をさまざまにいろいろ盛り込んだもの、パッケージのシステムとして製品化をしているというところです。で、今申し上げたことをその AI のパイプラインに沿ってもう一度ちょっと繰り返しになりますが、ご説明すると、通常そのデータを集めてベリフィケーションして、特徴量エンジニアリングをして、モデルを設計して評価してテストして導入に至るということになると思うんですけども、導入後結構お客様任せになっているようなところも結構あってですね、お客様自身がいろいろ精度確認っていうのはされると思うんですが、先ほど申し上げた通り、この精度確認ができるのは実際にその推論を出した後、だいたい1週間とか2週間とか、場合によっては1ヶ月後ぐらいになってしまうと。で、そうするとその前にですね、実際のビジネスの問題が発生してしまっているというケースも、特にこれからですね、大きな問題になるのではないかなというふうに考えています。これはビジネス上の採算の問題だけじゃなくて、特にその信用問題、コンプライアンスにもつながるので、企業経営にとっては非常に重要なテーマになるのではないかなというふうに考えています。で、そうした中で繰り返しになりますけども、こういった問題が発生する前にですね、プロアクティブに対応して異常を検知して、問題化する前にブロックして、
で、その分析の上、こういったループで改善にどんどん回していくという、こういう仕組み、こういうループの仕組みを作るというのが、特に運用を含めてですね、ループの仕組みを作るというのが非常に重要というふうに考えています。で、我々のシステム、これはまさに宣伝で申し訳ないんですけども、我々のシステムはこんなことができますと、あくまで一例ということでご覧いただければと思います。こちらが実際のシステム の、まあ、UI のトップ画面になるんですけども、機能としては先ほどから申し上げている運用時の自動モニタリング機能、さらに異常を検知して事前にブロックするファイアウォール機能、でなぜそうした挙動が起こっているかというのを人間に分かる形で可視化する機能ということを、まあ、ワンパッケージで備えています。で実際の動作イメージをですね、ちょっとご覧いただいた方がいいと思いますので、これはポンチエ的で恐縮なんですけれども、例えば学習時と異なるデータ、異なるプロファイルを持ったデータがお客様の AI に飛んでくると、まあ、AI からすると見たことがないデータということになるので、診断を誤ってしまうリスクがあるというのがこちらのケースです。それに対して、まあ、私どものシステムを間に挟んでいただくことによって、一旦我々のシステムがこのデータを、まあ、いわばですね、試し食いする、おどくみすると。で試し食いした結果ですね、これはちょっと異常なデータだな、これは入力値も出力値も両方見てるんですけども、まあ、異常なデータだなという場合は吐き出して可視化してリスクを防ぐというような仕組みになっています。で具体的に、モニタリングとファイアウォールと可視化の具体例についてちょっとお話しますと、例えば出力値についてもこういった形で経年変化を見て学習時と実際の運用時でどういう変動が生じているのかいうのを可視化できるようになっていて、例えばこういう形 で、異常が発生した場合にはすぐ、まあ、オペレーターの方に分かって、場合によっちゃそのプロテクトするということを実行するようにしています。こちらの方は入力値についての可視化の例で、青い方が学習データの時の学習時のデータ、赤い方が運用時のデータで、各特徴量ごとにこういったその分散をですね、可視化できるようにしています。要は学習時と運用時でこういう分散が重なっていれば問題ないんですけども、まあ、こう大きくずれてしまっているということになると、要は運用時 AI にとってみると見たことがないデータが飛んできているということになりますので、再学習をするとか、あるいはエンジニアリングをもう一回戻って設計し直すとか、そういったことが必要になります。でファイアウォールは先ほどから申し上げている通り、そういったリスクが実現する前にですね、フラグをつけたりブロックすることによってリスクからお客様を守るというような機能になります。で可視化の部分について言うと、まあ、AI が出力した、まあ、予測値に対してなぜそういう予測値を出したかというのを、その特徴量ごとにですね、分析して、その重要度分析をすることによって、あ、こういう理由で AI がこういう診断したのねというのが人間に分かるような形で表示すると。で、これによって人間が見てですね、あ、そうだなと思う場合はいいんですけども、人間が見てもちょっとこれおかしいなと、偏ってるなというような場合であれば、再学習したり、特徴量の、まあ、エンジニアリングを見直すとか、そういったことに役立てていただくことができるようになっています。ここも宣伝で申し訳ないですけども、こういったさまざまな機能をですね、ワンパッケージ化しているというのが、まあ、一つの特徴。あと外付けでお客様の AI をまあモニタリングするということになってますので、まあ、お客様側の AI の回収が全くいらない。さまざまな AI の開発ツールとか運用環境に対応できます。で、お客様のモデルとかライブラリーにもまあ依存しない、アプリケーションにも依存しない。まあ、そういった形で、まあ、その少し離れた立場からですね、お客様のAI をモニタリングして異常を検知するというような仕組みになっています。最後宣伝になってしまって申し訳なかったんですけども、以上で大体ご説明を終了させていただければと思います。どうもありがとうございました。はい、小林さんありがとうございました。途中質問したいことはあったんですけども、そのすぐ後にきちんと答えが提示されるという非常にスムーズだったので、なんかパチャを入れる暇もなく、熱い場のご講演でした。ありがとうございます。以上こそありがとうございました。はい、それでは早速質疑の方に移りたいと思います。モデレーターはシードロコアメンバーの小林さんが務めさせていただきます。小林真由子さん、ご準備の方いかがでしょうか。
はい、ありがとうございます。小林がかぶっていてすみません。このメンバーの小林真由子です。よろしくお願いします。はい、ではですね、早速ご質問いただいている、件がありますので読み上げさせていただきたいと思います。最初のご質問がですね、小林さんへのご質問と、あとケニーさんへのご質問もいただいております。まず小林さんへの、ご質問なんですけれども、どのような経緯で、ケニーさんと出会い、シタデル AI の創業に至ったのでしょうかということですが、いかがでしょうか。これはですね、最初にちょっと申し上げた通り、知り合った時っていうのは、私はお肉屋さんの社長をしていてですね、ケニーはシリコンバレーのど真ん中で AI のエンジニアをしてたんで、まあ、普通だと知り合わないわけですね。で、まあ、ある人を介してですね、お互い会ってみたらっていうことで、紹介してもらったというのが現実的なのきっかけですね。ただ私の方ももともとそういう情報産業分野のビジネスを三菱商事の中でもしていたんで、その将来的にはそういった分野に戻りたいなっていうこともあって、多少なんですけども勉強してたっていうこともあって、そういったタイミングとその知り合ったタイミングとか、あるいは我々がちょうどその日本に来るというか戻るというかタイミングもあってですね、であればじゃあ一緒にやろうかという話になったというのが、ですからかなりたまたまが重なったっていうのが経緯になります。ありがとうございます。ちょっと運命感じますね。お肉屋さんをやっていたというからどこからどうつながったんだろうというふうに私はちょっと思っていたんですけれども、はい、ありがとうございます。あとケニーさんへのご質問をいただいているんですけれども、ケニーさんいらっしゃいますか。私の拙い英語で読み上げるのでちょっと大変申し訳ないんですけれども、Hi, Mr. Kenny. My name is Mayuko. Nice to meet you. Hi, nice to meet you. I'm a moderator for this session, and we have a question for you. Sure. What made you come back to academia, Tokyo University, after Google in California? That's a good question. So I was working at Google for about 3 years in California, and while I was there, I was working on machine learning infrastructure for Google. But I felt that there was still a lot that I didn't know, especially in the field of making machine learning more reliable in the real world. And so I thought that going to grad school was a good time to learn more of those things and also prepare to start a company. So those were some of the reasons. Thank you so much. Sure. はい、ありがとうございました。全部ちょっと通訳するのが難しいんですけど、要はですね、ずっと Google にいたんだけれども、特にその信頼できる AI という分野については、彼自身もですね、非常に興味を持っていて、さらに学んでみたいということもあって、今その大学にも行っていて、でかつそういう知見も生かしながら新しい会社を立ち上げて、特にこの分野にフォーカスした、研究プラスビジネスを立ち上げているというのが背景。はい、ありがとうございます。ご質問内容としては、なぜ、Google、カリフォルニアの Google で働いた後に東京大学に戻ってこられたのでしょうかというのが質問でした。はい、ありがとうございます。では次の質問に移らせていただきます。これは林さんからの質問ですね。シタデルを入れると推論のレスポンスが悪くなると思いますが、影響はどの程度でしょうか。実際ですね、そういうそのプロセスがここで遅くなるっていうことはほとんどないです。そういう意味では我々のシステムが入ったからといって、大きなディレイが起こるということは特になくて、で実際システム自体もですね、キャパシティも柔軟に変更できるような設計になってますので、そこがボトルネックになるということはほとんどないというふうに考えています。なるほど、ありがとうございます。ちょっとどんどん質問が来ているので読み上げさせていただきます。自動モニタリング機能について質問です。学習時のデータオーグメンテーションやモデルの構造の工夫により、あらかじめインプットの概覧をある程度考慮した AI モデルもあるかと思います。そういった AI モデルにとって影響があるデータ変化と影響がないデータ変化があると思います。インプットの変化だけを見てモデルへの影響の有無を判断することはできるのでしょうか。
ということですが、いかがでしょうか。今のご質問がですね、学習時と運用時とちょっとオーバーラップしているところはあると思うんですけども、我々がフォーカスしているのは、特にその運用後のデータについてフォーカスしているんですね。ですから学習時にそういったそのオーグメントデータを使って、よりその学習するデータを増やしてですね、より精度を高めるというのは、いろいろ皆様工夫されているのは間違いないと思うんですけども、問題はその運用に入った後何を食わせるかによってですね、その品質が大きく変わってしまうというところが一番の課題で、かつそのまあディプロイメント、運用開始まではですね、おそらく皆様のようなこうかなりプロフェッショナルな方がね、きめ細かに見てらっしゃるんで、いろいろ問題っていうのは回避できてるし、精度も高くできてると思うんですけども、まあ、現実的な話とすると、運用後はですね、特にお客様任せになってしまっているようなケースも多くて、そうするとお客様の中にそういったご専門の AI エンジニアがいらっしゃるケースっていうのは、現実的に言うとですね、かなり限られてるんですね。そうすると、そこで人がですね、そこの現場のお客様の人が今まで申し上げたような観点からいろいろ分析をして、でかつ本当の問題化する前に事前に検知してということを、まあ、人手作業でやるっていうのがまずリソース的にも難しいのと、まあ、実際問題なかなか見逃してしまうケースもあって、ですから我々のシステムはちょっとお答えに直接なってないとは思うんですけれども、そういったそのリソースの足りてないその保守の部分を極力自動化して軽減して、問題を洗い出すところまでは自動化すると。ただその後じゃあそれをどうやって改善するのか、具体的には今ちょうどおっしゃられたように再学習をするためのデータを整えてもう一回チューニングをかけるとか、あるいはエンジニアリングの設計、特徴量の設計自体がちょっとずれていた場合には元々のモデルの設計に戻るとか、そこはそのプロのエンジニアの方がご覧いただく必要があるんですけども、そこまでの過程の部分ですね、ここにその貴重なその優秀なエンジニアの方の時間とリソースを使うっていうのが、まあ、もったいないっていうこととですね、そもそもおそらくリソースがあまりないはずなんですね、企業のお客様の場合。ですからそこを自動化してリスクを極力なくしましょうというようなシステムになってます。はい、ありがとうございます。シタデルレーダーについてご質問が2つ来てますので、ちょっとそちら読み上げさせていただきたいと思います。はいはい、シタデルレーダーについて、 AI でしょうか、異なるならば開示可能な範囲でシステム概要についてご教示願います。はい、あともう一つ、シタデルレーダーによる可視化された情報を読み取るには、統計学なりの知識が前提でしょうかということですが、いかがでしょうか。はいはい、まず一つ目の、我々のシステムは AI かどうかという話ですけども、コンビネーションですね。ビジネスロジックでやっているところと AI でやっているところを組み合わせながら構築しているようなシステムになります。ですから、まあ、そういう意味では AI といえば AI の部分もたくさんありますし、ビジネスロジックでやっているようなところもあります。これが一つ目ですね。二つ目なんですけども、例えば可視化した部分についてですね、何らかのそういったその、まあ、技術的なバックグラウンドが必要かどうかということになると、正直なところですね、必要だと思います。特にそのご覧いただいた後ですね、どう対応するのかっていうのがまさに人間が関わる重要な部分で、おそらく見るだけであればですね、例えば予診審査で私が住宅ローン落ちちゃいましたと、なんで落ちたんですかっていう時に、まあ、あなた年収が低いからですとかですね、クレジットスコアが低いからですっていう、これは普通に人間が見ても分かると思うんですけども、いやそうじゃない理由がの特徴量が大きな理由になってた場合に、じゃあどうするかという話になると、やはりそのエンジニアでバックグラウンドを持ってらっしゃる方じゃないと対応ができないんで、ですからパッと見ある部分ももちろん一般の方が見て分かる部分もあるんですけども、特にそれをどう改善するかということになると、まさしくそのプロの方が入っていただく必要があるというふうに思います。はい、ありがとうございます。まだお時間大丈夫ですかね。私の方は大丈夫です。ありがとうございます。はい、ちょっとあと少しあるのですいません。はい、リスキーデータと判断された後のフローはどういったオプションがあるのでしょうか。人間が介在するのか、さらなる AI が準備するのでしょうか。我々のシステムでは、実際にはその、検知したことに対して、例えば学習データが足りなさそうだとかですね、
そういったその少しエラーメッセージも出るようにはしてるんですね。ただ実際それをどう対処するかっていうことになると、いろんなあのアラートが上がるような仕組みになっているので、ちょうどそうですね、健康診断に行くとですね、あなた血糖値が高いとかですね、なんとかグルベなんとかリンとかいう、ちょっとこちらも専門的な名前わかんないですけど、いろんな項目があって、なんか数値が高いとかなんだかんだ言われますよね。でそれをもってしてどういうリスクがあるのかっていうのは、やっぱりそのまあ、総合的に判断する必要が出てきますの でかつそれが結構人ってかな、まあ、あのこのケースでいくと会社によって違うケースがありえるわけですね。例えば、何らかのデータの偏りがあったとしても、要はそういう偏りがあるところをあえて狙ったマーケティングをやってるとすれば、それは別に異常ではなかったりするわけですね。ですからそこになってくると、技術的な問題だけではなくて、その会社さんの戦略とか、あのまあ、プリンシプルっていう、なんていうかな、原則とかですね、によっても変わってくるところがありますので、一律的に、まあ、こうすべきですっていうのを申し上げるのが難しいところにも入ってきます。ですから一つ一つの、まあ、アラートについてはこういうリスクがありますよっていうメッセージは出るようにしてるんですけども、じゃあその後の総合判断とどう改善するかということになると、会社さんごとの、経営方針とかですねにも変わってくるということになります。はい、ありがとうございます。下出る、あ、次ごめんなさい。もう一つ聞かせていただきます。下出る AI のセキュリティ対策はどうなのか、悪意ある操作される可能性はないのでしょうか。また AI のロジックは説明可能なのでしょうか、ということですが、いかがでしょうか。はい、我々自体が信用できるのかという話だと思うんですけども、まさしくおっしゃられる通りで、我々自身がまだベンチャーですので、そういったところはですね、これから本当の商用化に向けて改善していく必要があるんですけども、ただ提供させていただく形態として、 SaaS でやる形態と、あとはお客様によって、例えば銀行さんのようにですね、個人情報を扱われている会社さんだとですね、まあ、そもそも外部にデータ出したくないよと、まあ、自分のところでやってくれっていう、まあ、ニーズも高いんで、まあ、そういった場合はそのオンプレで対応させていただくというようなことを考えたいというふうに思っています。であと、まあ我々自体の、まあ、そういったそのことを含めたセキュリティという意味でいくと、基本的には我々のシステムっていうのは、お客様の、まあ、学習したデータに基づいて、それを常識のベースに置きながら、その差分を検知するような仕組みになっているんですね。ですからそのベースに置いているところは基本的にはもう固定化されているものなんで、外界の影響っていうのは基本的には受けないような作りになっています。なるほど、ありがとうございます。ごめんなさい、これはちょっと軽い質問が今飛んできてるんですけれども、他の製品と比べて違いはどこにあるのでしょうか、ということですが他のどの製品というか、そうですね、あまり他の会社さんのっていうのを個別に申し上げるのも、まあ、よろしくないと思うんですけども、まあ、要は基本的にはスライドの中でもちょっと申し上げた通り、今までのシステムというのはそのディプロイメント後までの部分ですね、開発して納入するまでのところに注力されている、まあ、システムが非常に多いと思うんですね。一方で我々の方は逆にそこからあと、要はそのプロダクトライフサイクル的に言うと、 AI の導入までと導入後があるとすると、この導入後の方に光を当てた商品であるというのが一番の違いと、あとはどんなモデルとか、どういう機械学習の開発ツールを使っているかとか、どういうライブラリを使っているかとか、そういうことに依存しないというのが最大の特徴ということになります。ですからお客様が、まあ、いろんな、それこそ会社さんの開発ツールあると思うんですけども、それをどれを使っていようとも、我々のシステムを当てていただくことによってモニタリングができると。ですから、特に大きな会社さんになられると、まあ、複数のモデルをいろんな拠点で、あるいは場合によっては世界で展開されていると思うんですけども、そうすると開発ツールとかライブラリーとかですね、結構違うと思うんですね。それを、まあ、ただし一方でこういったモニタリングをするときに、ちょうどコンビニのレジにですね、いろんなそのペイメントの端末がボコスカ並んだりすると、まあ、店員さんが操作するの大変ですよね。それはもう一つにしてくれっていうニーズあると思うんですけども、要は我々のシステムは
そういったその保守運用時にこれ一つのウィンドウを通じてありとあらゆるモデルの品質管理ができますというのが最大の特徴になります。はい、ありがとうございます。ちょっと技術的なお話になるかもしれないんですけれども、scikit-learn や LightGBM などのライブラリーに対して適用可能との記載があったため、モデルのライブラリーに依存する機能もあるのかと思いましたが、説明時は依存しないとの表現でした。どちらが正しい認識でしょうか。基本的にはモデルのライブラリーに依存しないと考えていただいて結構です。はい、ありがとうございます。はい、次のご質問がですね、今はまだ実証実験で AI をどの部分に使うか、実運用で使うことを重視している世の中ですが、その後のモニタリングが重要なことが分かりました。逆にそこに識位置を設定することが大事なんですが、今後のビジネスとしてどのくらいの市場規模がありそうでしょうか。またそのビジネスに関わるにはどのような知識が必要でしょうか。そうですね、ビジネス規模という意味でいくと、まあ、正直なところ我々自身もまだよくわからないところではあるんですけれども、世界で見るとどうですかね、今後数、まあ、4、5年以内ぐらいに何千億とかいう単位の規模があると思います。で、まあ、こういうビジネスを展開していく上での、まあ、ノウハウってことになると、もう皆様いろいろご専門 の、 バックグラウンドをお持ちなんだと思うんですけども、特にこの手の分野の、まあ、例えば論文とか読むとですね、そのどちらかっていうと数学が書いてあるような状態ですね。ですからそのいわゆるそのプログラムの知識はもちろん必要なんですけども、そういった数学とか統計とか、それとそのいわゆる AI の知識のこの、まあ、両方を活かしていくようなことが必要になるんで、ですからそういった、まあ、私も一応元理系なんですけども、統計とか言うとですね、一番最初に寝てしまいそうな授業だと思うんですけども、その眠さに耐える根性っていうのが一番大事じゃないかなと思います。はい、ありがとうございます。ちょっとこちらの質問の意図が私の方で若干理解ができてないところがあるのですが、もし分かればということで読み上げさせていただきます。顔認証システムについて劣化するのでしょうか。1984の世界が成立するか否か関心がありますということなんですが、こちらはすいません、その1984なんか映画か小説の話だと、小説かなの話だと思うんですけれども、そうですね、The question is about the face recognition and the integration quality happens in case of the face recognition. Over time? Yeah, over time. Yeah. Facial recognition systems are subject to the same risks. Mm-hmm. So if you use something as simple as an image classifier and you don't use any like radar mm-hmm. to detect depth, right.Then you're sensitive to things like lighting conditions. Yeah, same the different conditions. Yeah. まあ顔っていうと確かに分かりにくいかもしれないんですけども、まあ、ちょうど工場の不良検査とかと同じで、例えばその、まあ、顔認証をするときに使ってるカメラが、まあ、汚れたりとか曇ったりとか、あるいは逆にそのメンテナンスで新しいその性能のいいものに切り替えちゃったりとかですね。そうすると画質が良くなったり悪くなったり、明るさが変わったりクリアだったりとか、いろんなデータが入ってきちゃうんですね。そうするとその元々の学習した時のデータの品質のものがどんどん入ってきて、それをベースに再学習させてと、まあ、AI 自体がまずその AI のモデルが狂ってしまう、あるいはそういったいろんなグレードのパターンの画像を読み込ませると精度が劣化するというのは、別に顔であってもです、あるいは機械の不良品検査であって、まあ、同じはずなんで、まあ、そういったことは起こるはずだと思います。なるほど、ありがとうございます。先ほどのものはですね、オーウェルの小説ということで1984というのはやはり小説でした。ありがとうございました。
有名なあの SF 小説で、すいません、あのすごい面白いです。ちょっとベースの知識がなくて申し訳ないです。はい、あと、お二つご質問をいただいてますので、あのこちらで締め切らせていただければと思います。はい、次のご質問が、はい、機械的に定期的に毎回最新のデータで再学習する運用をするとデータ変化に対応できる気もします。そうでないケースがございましたら教えていただけたら幸いです。はい、あのそれ結構よくあのご指摘というか質問を受けるんですけれども、要は新しいデータで学習させても、まあ、言ってしまうとそれ自体が偏ってると、偏ったことを学習し続けるってことになっちゃうんですね。あのイメージ的に言うと、受験勉強するときにですね、間違ったテキストを使って勉強しても受からないみたいな、そういう感じになってしまうと。ですからその確かにやらないよりはいろいろ新しい、まあ、データを再学習するっていうのは非常にあのだと思うんですが、その時に本当にそういった偏りがないのかとか、そういう意味での分析を合わせていかないと、結果とすると直したんだけどまた同じようなあの、まあ、まあ誤認識が起きるとか、あるいは逆に言うとそれで続けて学習させていくと、まあ、要はデータというかですね、パラメータが歪んでいくんで、イメージ的に言うと AI のデータとか変わっていっちゃうようなことが起こるんですね。ですからそういう意味ではやらないよりはいいケースが多いと思うんですけれども、ただしその時にもあの今まで申し上げたようなそういった変異が起こってないかとか、いうことを分析しながらやるっていうのは非常に重要だと思います。あとかつそのまあそういった再学習をやるといってもですね、じゃあ毎日やるんですかっていうとなかなかやらないと思うんですね、現実的に言うと。そうするとその期間の間に実際のビジネスリスクがあの、まあ、実現化してしまうということもありますので、やっぱりその常時監視する、あの例えば今のパソコンでですね、あのセキュリティソフトを、まあ、あのスイッチオフしてくださいって言ったらみんな怖いですよね、おそらく。そうですね、今から24時間セキュリティソフトを止めてインターネットでちょっとブラウジングしてくださいって言われたら嫌ですよね。嫌ですよね、はい、嫌ですよね、はい、だけど多分今の AI っていうのはそれに近い状態なわけですね、ある意味。別にインターネットにつながってなくても工場内でもそういうデータは要は飛んできうるので、ですからそういう意味で言うとその今までの提案で常識だったことがまだ今の AI では働いてないと。でただにまだ あまりリスクを感じてないケースが多いし、まあ、逆に言うとそれほど重要なあの業務に使われてないケースも多いんだと思うんですけれども、これからその、まあ、重要な業務に使われたりとかインフラに導入されていくということになると、要はあのセキュリティソフトをスイッチオフしたままで使うんですかっていうような話になってきますので、そこはあのやはり更新したから大丈夫ですっていう話とはちょっと違うように思います。なるほど、ありがとうございます。最後の質問なんですけれども、あの司会の海野さんからいただいてますので、このまま海野さんにお返しして、ご質問いただこうと思います。すいません、司会のありがとうございます。司会のくせにあのいつも最後に質問させていただいてるんですけど、あの今まで、はい、あの特権だと思ってます。あの今までの質疑の中であの多少ちょっと答えは見えてきたのかなと思ってるんですけど、あの今日のテーマの24時間信頼できる AI をあなたにっていうテーマの中で、その AI の信頼性を担保する方法としと、あ、AI の信頼性を担保するためにまずはそのあの良質なデータを食べさせるということと、それをあのきちんと解析する良質なモデルをあの維持するというのと、まあ、2つの視点があると理解していて、で、シタベル AI さんの場合はその、モデルに食べさせるデータがおかしかったときに、それをあの24時間クイックにモニタリングして、で問題が起きた時にはクイックにこうあの対処をするっていう、まあ、そこの間のところであの精度というか信頼性を保つっていうアプローチで、課題を解決されているのだというようにお話を聞いていて思ったんですけれども、あのそもそも あの食べさせるデータをいかにその良質にするのか、その見たことがないあのデータじゃなくす、例えばその、あの時代の変化にあの変異をちゃんとこう、加味した補正したデータを食べさせるだったり、あの外れ値はもともときちんと解析して外すだったり、うん、そのデータのクリーニングというかそのデータの精度を上げるっていう、アプローチでの
その信頼できる AI 作りっていうのもあるのかなと思ったんですが、なぜスタデル AI さんではその食べさせるその川上の方の、データの精度ではなくて間の部分での、そのモニタリングだったりその、対象のスピードっていうところでのアプローチで、解決される道を選ばれたのかなというのが聞きたいです。はい、今おっしゃられているのはやはり開発時と運用時のところだと思うんですけども、開発時の場合は学習データ用に集めたデータを精査してですね、クレンジングして正規化してみたいなことを、十分やった後食わせるということをやられていると思うんですね。それは目の前にデータが、いいものも悪いものも含めてあって、それをそのエンジニアが事前に食わせる前に見る時間が十分余裕があるからそういうことができると思うんですけども、でただ実際運用に入ってしまうと、それをその毎回毎回全てのデータについて人がやるっていうのは現実的じゃないと思うんですね。であるいはオンラインでやってるようなケースも、例えばリコメンデーションをやるような場合はそもそもオンラインでつながっちゃいますから、事前に防ぐっていうのは難しいわけですね、現実的に言うと。そうなると結局その今まで学習、要は開発時学習時にやってたことっていうのが運用に入った途端ですね、非常に手薄になってしまう。ですからやってることはある意味同じなんですけども、その運用後について人手をかけるんじゃなくて自動化したものを導入しましたという意味でやってる形なんですね。ですから我々の方もその学習とかテスト段階、開発段階用のシステムっていうのも実は用意してるんですけども、むしろちょっと今日ご説明したのはその運用後の方にフォーカスしてるんですが、ですからやってることは同じなんですけども、極力その後ろの方ですね、なぜかというとそこに同じだけの手をかけられない。でかつイメージで言うと、例えばメーカーさんからするとですね、毎回毎回一つの、AI を開発して納入していくとすると、1年後には何百っていうモデルが世の中に出ちゃってるわけですよね。はい、で今手がけてる目の前のシステムについてはそういうことができてても、じゃあ何百って出しちゃった後について誰がやるんですかって話になってしまって、そこに今までの開発してきたことと同じことを人間が全部やってたら、まず人手が足りないのと、おそらくコスト的にもですね、全然ペイしないわけですね。ですからそこの部分をもう要はばらまいてしまったというか、世の中に出てしまった AI に対して自動化して検知する仕組みがないと、ただやはり一番重要なのは世の中に出た後の方の話なので、そこを手当てしないとですね、結果的に言うと、AI 危なくて危なっかしくてやっぱり入れられないねというような話になってしまって、なるほど、これはその、メーカーさんもそうでしょうけども、日本っていう、立場、ちょっと大きな話かもしれないんですけども、じゃあ危ないからやめとこうと、人間が頑張ろうって言ってもですね、もう今の世の中多分これからそれで勝負できなくなってしまうんで、そういう意味でそこで安心して使えるような仕組みをですね、やっぱり作っていかないと、その一つ一つの会社さんにとっても良くないし、ある意味世の中にとってもおそらく良くないんで、そういったものを、ちょっと我々がどこまで魅力ながらできるかどうか分かんないんですけども、提供させていただきたいなということで、その納入後、ディプロイメント後のところにフォーカスしているということになります。ありがとうございます。おっしゃる通り、開発の時には人手もありますし、あとはその学習用のデータの精度を上げるようなそういったプログラム、アルゴリズムの開発でも進んでると思うんですが、確かにそれが運用フェーズに行くと扱うデータの量が膨大なのと幅が広すぎるっていう意味で、なかなかそれをまたAI の力を使って自動化するっていうのが先の未来にあるかもしれないんですけど、今はまだそれよりも別のアプローチでのお取り組みの方が実社会にとって大切なんだなということが非常によく分かりました。ありがとうございます。これ自体がある意味ですか、スクリーニングしているっていうかクレンジングしているのと同等なんですよね。要は飛んできたものと異常値を外しているってことはクレンジングしているのと同じってことになりますので、自動化すると、オンライン環境っていうかな、リアルタイム環境で自動化しようとするとこういうような話になるっていうことだと思います。なるほど、ありがとうございます。はい、だいぶお時間過ぎてしまいましたが、今日も本当に AI を社会実装するにあたって、いつか直面する課題、
なかなかあんまり見たくはないんですけれども、ちゃんと見なければいけない課題というのを解決されようとしている、そういう素敵な取り組み、授業について、ご紹介いただき非常に勉強になりました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、それでは夜もいい時間になってまいりましたので、シードル勉強会の方はこちらで閉会させていただきたいと思います。先ほど岡田事務局長からご案内もありましたが、この夏JDLA さんのエコヒーキシードル の特権ということで、さまざまなイベントがご用意されています。嬉しいですね。具体的なお申し込み方法だったりは、またシードルのスラックでしたり、JDLA のページ等々でご案内があるかと思いますので、皆さんチェックしてください。はい、それでは本日ありがとうございました。皆さん画面の前で小林さんに大きな拍手をお送りください。小林さん、ありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、それでは皆さん今日はありがとうございました。さようなら。